友達のケンジが目覚めを確信する発明をしたと自慢してきたんだ。それは逆効果目覚まし時計。アラームが鳴る代わりに眠りを誘う優しい音楽が流れるというものだった。最初はそのアイデアに興味津々だったけど、実際に使ってみたら誰もがアラーム時間にはもっと深く眠りについてしまっていたんだ。ケンジはこれで皆もっとリラックスして目覚められるはずだったのにと困惑。でもその日みんなが遅刻して学校に着いた時、先生も含めてクラス全体がこの話で大爆笑。結局ケンジの逆効果目覚まし時計は私たちにとって最高のジョークアイテムとなったんだなのだ。ケンジの発明は予期せぬ形で私たちの心を明るくしてくれたんだ。時には失敗作からも大きな笑いと楽しい思い出が生まれるんだなのだ。